すくし万世の俳句、唇を吸われてしまう蛍狩り、森そばのおつゆが足りぬ高浜家、徘徊はほとんど言葉少し虚し、人妻の美しいのは顔ばかり、和をもって文学という座談会、来たことも見たこともなき宇都宮、貧しくて美しきよう恋願う、持ち主のわからぬ荷物我は持つ、ひばり上がり世は面白きこともなし、応挙手はいつも静かに笑っている、オクラホマの歴史はありやさほどなし、犬を飼う飼うたびに死ぬ犬を飼う、凍りつくようなジョークを得意とす、続投する季語が見事に決まりしとき、スポンサーのご厚意によりまだ野球、夢見たる顔の妻あり情はなし、いたかな不思議な顔の子が隣、虚子がしみじみ好きな少女に会うは悲し、コローラドの川コローラドの月の中、サムシングが足りぬと言われそう思う、チューリップトルコの花で赤白黄、人体の一部のようなものが浮く。